今日はプレゼント探しに表参道へ。手作りのプレゼントできるかな。ブレスレット楽しくなってきた。人形も作っちゃった。なかなかいい感じ。私的ね。本当ですか？知らなかった東京に出会うたび、自分自身も少しずつ新しくなっていくような気がします。表参道で私の知らない私を見つけた。 Find My Tokyo、 東京メトロ。はい、本番参ります。用意スタート。スクリーンのプレゼントか。カット。いいですね。はい、OK です。またスタート。はい、 OK。 手に作られますか？ベレスレット。ベレスレット。お料理ただ楽しくなってきたっていうのを全部取って、その前につぶやきながらやってみてください。だいぶ後半ですけど、はい、楽しくなってきたのだいぶ後半楽しくなっちゃったにしましょうか。楽しいな。私結構自分でパーツをこうどこかからかこう買ってきて作ったりしてたんですけど、でもこんなにたくさんこの一つの場所にあったら、すごく楽しいし、こう選ぶ楽しみもあっていいなと思いました、うん、見ちゃうと作りたくなりますよね。私やっぱり贈り物とかにもすごくいいなと思いました。本当にお買い物するときに楽しい場所という、イメージがあったんですけど、買うだけじゃなくて自分で作ることができるっていう新しい楽しみを持った町に進化しているっていうことが分かって、新しい発見でした。ひょっとしたら、もしかしたら